こんにちは。こんにちは。古方です。よろしくお願いします。遠いところありがとうございます。あら、綺麗じゃないですか。今日は私が来るから。見えるところは、はい。綺麗にしてるんですね。でも中はちょっとまだはい。足の踏み場がないところもあるんですね。あります。楽しみですね。はい。よろしくお願いします。お邪魔します。このお家は何階建て？なんか大きいよね。3階建てです。あ、3階建てなんですね。じゃあちょっとお邪魔させていただいて、見させてください。はい。一回見ていい場所。NG なところは全然大丈夫です。はい。なんかこの2日間で、私寄せたりするので、まあなるべくこう知っといた方が。はい。はい。楓ははい。物置になっておりまして、ごちゃごちゃと。すごいですね。玄関入ってすぐのところがもういきなり来ますか。そう、押し込めてます。本当にこの雰囲気とこの部屋の雰囲気がまた随分違いますね。押し込まれたまま、入ったまま出てこない状態。なんか誰かに荒らされた感じですか。部屋だけ見ると反抗期みたいな部屋ですね。あれですね。あとちっちゃいお子さんいらっしゃるの？はい、4歳です。4歳のお子さんがいるのね。なるほど。じゃあ赤ちゃんがいるっていうわけじゃないのね。はい。使わなくなったやつも押し込まれてる。なるほどね。押し込まれてるって言われても意外とですね、歩いていけば触れる感じなんですけどね。もうこの部屋はなかったことにしてんだ、こうやって。そうですね。古型式ですね。意外と優しいでしょ、私。すべて受け入れますから、基本。生かされてない部屋というのかな。もう全くですよね。なんかこう悲しくなっちゃいますよね。だってさ、あの奥にあるのって洋服ダンスじゃないですか。そうです。あの中には物は入ってないんですか？入ってないと思うんですけど。そうなんだっていうぐらいもう開けられてないんだ。はい。なるほど。なんかこちらにはですね、母のものが、母のものがタンスとかもでも開けられない状態で、なんかね、悲しそうな顔してますね。お人形さんが。これはお母さんのものなの？はい、母の。ママのお母さんってこと？はい。ここ実家なんだ。実家です。そういうことね。はい。建物は新しく見えたから建て替えてる感じなの？はい、建て替えてます。でも中身がすっごいなんかタイムスリップしてる感じ？ここをどうにかしたいっていう思いがある。ここも上手にこう収納するなら収納で出し入れしやすい。そうね。したいよね。だってここにもさ、すごいなんか立派な家具があるけど、これ何入ってるの？これは以前の家の靴箱です。靴箱なんだ。でも今はもうちゃんとあるから使ってない。なんか古い靴がもしかしたら入ってるかもしれない。怖い。もうあれよ、意外と履いてない靴ずっと置いてあると粉々になってたりするからね。じゃあちょっとまず玄関入って3メートルしか歩いてないんで次行きます。次行きましょうか。はい。こっちはあら、広い。蒸してたので、ここでその間は生活してたって感じ。そうなんですね。でもなんかちょっと段ボールあるよ。これ長男の荷物でやったり。そうだ。家族構成は？私の母と私と主人で、家に住んでるのは長女、次女、三女。ちょっと待って。じゃあ分かった。全部で何人？実家にここにいるのは6人。数えない。6人で住んでて、6人7人か7人6、7人みたいな。お母様とご夫婦とお子さんが3人と、そのお子さんの1人にお子さんがいる。じゃあ孫が1人いるんだ。じゃあ
登場人物がたくさんいるということです、はい、でここはあんま使われてない感じだそうですね、はい。でお兄ちゃんがまだここにいないんだ。いなくて、ある程度戻ったんですけど、これだけ残ってて。なるほどね。じゃあ皆さんあれですね、結構成人されてるって感じなんですね。はい。はい。では2階の方に行きましょうか。はい。階段上がってってすぐに、あ、洗面があるんだね。あ、面白い。ごちゃごちゃ。はいはいはい。ここ洗濯ね。はい。あんまり家の中の真ん中に洗濯機あんの珍しいかもしれない。1階にもあります。あ、そうなんだ。はい。まあ大家族だからね。はい、じゃあどっから見た方がいいかな。リビング行きますか。はい。はい。すごーい。キッチンをリフォームして、この上も。はい。じゃあこの中とか何も入ってない感じ。ない。あ、本当だ。空っぽだ。今回の依頼はまずリフォームをするにあたって私とオンラインでお話しさせていただいて、はい、でその後に何をどこに入れるのかっていうのをとりあえずやってもらいたいっていうのが今回の依頼だもんね。はい、いいじゃないですか。もう一気に荷物がごちゃごちゃって出してね、どうですかリフォームして。ここが広くなりました。でもこんなんしてんそっかそっか。今までは結構ここら辺がごちゃごちゃしてて、荷物、今以上にオンラインで見させてもらった時結構なんか茶色っぽい感じのイメージでね、いっぱい物が見えてる感じだったけれども、でもそれがねちゃんと扉ついて、あ、すごいすごい引き戸で、あ、入れてあるじゃないですか。少し、はい、嬉しいね。女の城、はい、こんな風にリニューアルして、綺麗になったね。で、ちゃんと窓も開けられて、はい、はい、明るいキッチンで、ここまでしか開かなかった。ないというか、こっちが掃除できないぐらいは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 い、物がいっぱいだった。そうだね。いやいやいや、よかったよかった。ね、じゃあここ入れなきゃね。そうね、どういうふうに動線というか、使ってやっていいのかな。一応は今使う分とかはざっくり入れてはいるんですけど。なるほどなるほど。これはね、私の YouTube 見ていただければ分かる通り、私水のライン、昼のライン、作業ラインといって一応ルールがありますので、まあそれに沿ってね、いろいろ改善していきたいなと思っているんで、楽しみにしててください。はい。キッチンってやっぱり綺麗だといいもんね。なんか上がるよね。気分が変わります。変わったよね。じゃあ何、この上まで変わったの？いえ、ここは違うんだ。壁を塗り替えてもらう。たださ、なんかさ、すごいよね。このキッチンのカウンターの上が。これはやっぱりここに置きたい感じ？一時置きが。そうね。すごいよね。物の定位置が決まらない。なるほどね。じゃあ物の定位置が決まればこういったものも別に出てなくて大丈夫。はい。あ、なきゃない方が私はすっきりさせた。そうね。そうよね。よかった。私の気持ちが通じてよかったわ。っていうかね、これすごい便利なんですって言われたら、そういう考え方もあるよねって受け入れちゃうタイプの人なんで、そういう意味ではね、やっぱりせっかくねリフォームして白くて綺麗なキッチンになったので、このね、なんですか、ちょい置きっていうんですか、物だまりはちょっと悲しいですよね。はい。だってここにもまあ一応あるじゃないですか。収納ですね。これなんか結構入ってるんですか？あ、意外と入ってんのね。ここはおもちゃを入れてたんです。入れてたんですっていうのはもうおもちゃリフォームするのに、なるほどね。でもまあまだちゃんと向き合ってないですけど、結構おてんばな卵ちゃんだから、中じゃ収まりきりませんよねっていう感じですよね。まあもうここも改善しつつ、この棚の上がすっきりすればいいかなみたいな感じですかね。そっかそっか、今まであれちょっとの間段ボールに入れて結構更地にしてたんですね。そういう時に整理みたいなしたんですか、物の。
ざっくりざっくりね、ですけど、はい、なるほどなるほど、わかりました。はい、でこちら見ていきましょうか。ここはリビングですね。やっぱりあれですね、お孫さん仕様で結構安全性を重視みたいな感じですよね。でもあれですね、ご家族多い割に食卓小さいですね。みんなが集まった時はここちっちゃいの机を足したりとかして、なかなかそんなみんなが集まることがないんだ。みんななるほどね。食べれる人から食べていくみたいな感じだから、あんまり大勢で集まることが最近はなくなっちゃったかなみたいな。なるほどね。はい。おお。そうですよね。家族多いとやっぱどうしても部屋干しになっちゃいますよね。これはあんまり気にならない。2個ある家ですからね。で洗濯機がね。大体あれなんですか、家の中で干しちゃうんですか。私が洗った分は割と部屋干しで、おばあちゃんが洗った分は割と外、このベランダにも。ベランダの外にも干せるんだ。ここにも干してありますけど。はい。雨降ったりとか冬場とかに干せるようにっていうんで。隣が和室なのね。なんかすごい段ボールがいっぱいあるんだけど。すごい、これバリケードみたいになっちゃってますけど。今ここリフォームするのにいらないっていうか荷物を一時それこそここに寄せたのね。この部屋に全部寄せてました。なるほど。じゃあ隣の部屋片付けなきゃダメだね。ここはもともと何の部屋なの？子供の遊ぶ部屋みたいな。ここでお洗濯をここのものから整理してしたり、なるほどね。家事室兼みたいな。じゃあ段ボールはあれですか？なんとかしたらいいなって感じ？段ボールはこっちのリビングにあったものですよね。わかりました。じゃあここ綺麗に片付けたいですよね。ね。もう本当に僕はあれですね。閉められちゃいましたけど、元気いっぱいなんですね。向こうから回りましょう。そうですね。じゃあ一回切りましょうか。はい。ここにこのリビングとキッチンのすぐ隣に収納ありますね。これは何ですか？なんか結構いっぱい入ってる。パントリー風の収納。本当だ。食材入ってる、いっぱい。でも押し入れ台あるからちょっと奥が深いかな。見にくいという。まあね、ただあれですね。ここすごい便利ですね。キッチンに一番近いし、さっき本当にママが言ってた通り、パントリーがないから、ここに食材ストックがあると便利。奥行きがありすぎて、奥のものが取れないから1箇所置いたけど、本当は2つ置きたかったけどそれは入らない。なるほどね。幅はそんなにないんだね。なるほど。そっか、まあいっぱいは入るけどね、出しやすいかって言ったらそうでもないかなって感じだね。わかりました。じゃあちょっとあちらの和室見に行きましょうか。でもあれですね、ここに洗濯機があって、干すのがすぐ裏ってことですよね。あらごめんなさいね。なんかこちらにもこの洗濯機の前にまたすごい大きな納戸があるじゃないですか。納戸？クローゼット？クローゼットですよ。クローゼットがここにある。最高じゃないじゃん。ギリ。めっちゃ広い。ぎゅうぎゅう。もうなんか通路しかないっていうか、なんならキッチンの方が広いかなみたいな。すごく奥行きがあるんだけど。でここ家族の衣類収納？家族とメインは私と長男のものが多いのかな。そうなんですね。ここ最高にいいバックヤードじゃないですか。あれなんだね。ママってこう引き出しの中にしまうのが好きなのね。そうです。これあれでしょ？普段使いの衣類でしょ？ここは？この婚礼ダンスはどう？ここは、思い出ね。そうね、ゴールデンゾーンにみたいに。写真、ここも写真です。分かった。ここも写真です。この奥って遠いから
そうです。結構動いてなかったりするんだ。はい。そうね、ちょっと長いからね。そっかそっか。とっても広くて使いやすそうなのに、タンスのせいでなんか狭いっていうか、広々と使えないっていうか、ちょい置きができないっていうか、かけるよりもしまいたい人なんだ。本当はかける方が好きだと思います。本当はこっち派なんだ。なんかそんな気がするよね。それなぜかっつったらさ、やっぱりこうこれが捨てられない理由はさ、未練がある。なんかママ的にこの場所がどうなったらいいなみたいな希望みたいなのあります？当初の、はい。まあ入りきらなかったけど、家族の服をここに置いて、ここでみんなが着替えて出れたらいいなと思ってたんです。なるほどね。今、7人中、ママと長男のものがメインであって、本来、この家の家族のものが全然バラバラにあって、ここにはないってことだもんね。でそれが叶えられたらいいなみたいな。ちなみに、このタンスには何が入ってるの？タンスはもう主に、ここも私のもの。全部ママなんだ、ほぼ。になっちゃったんですよね、もう。なるほどね。このタンスは使いやすいんだ、ママ的に。はい。この収納の中に収納があって、扉があるのは、埃がたまんないからいいかなって感じ？このタンスありきで物事を考えなきゃダメね、じゃあ。この場所に。はい。なしで考える、その、イメージが全然つかない。本当で？要するにここを支度部屋にしたいんだったら、ちょっと狭いかなっていう。で、タンスは別にここじゃなくてもいいんであれば、もっと家族がいっぱい入ってこれやすいようにしてシステムを作った方が、今なんか収納の中に半分壁があって、こっちがスカスカみたいな感じなんだけど、この引っ掛けるものと、この引き出しがちょっとこううまくバランスが取れないから、ここがうまく使い切れてないみたいな。もうちょっとフレキシブルにこの空間をみんなが共有できるようにするためには、このタンスがちょっとボリュームがありすぎるかなっていう。移動できるならする。ということもあるかも。あっても大丈夫。わかんないけど、他を見てないから。もうここしかないっていうんだったらもうここで考えるけど、人数多いんで、やっぱりある程度、広々として出し入れしやすくないといけないんだけど、まあいちいちこれ、開け閉めするのに結構、なんつうのこう、結構ね、場所が通るじゃない？だったらこの家って意外と、スペースはあるから、ここじゃなくてもいいのかなっていう。クローゼットイコール、タンスって思ってしまったから。まあね。いや、だからそれはそれでいいんだけど、それは、ママ一人が使うんだったらそれでもいいと思うんだけど、家族みんながここで共有して使うんであれば。私の思いだけで、子供たちはここで着替えたいかどうかはわからない。そうなんだ。わかった。じゃあそれは後で確認しよう。オッケー。じゃあ、和室行こう。はい。そうですね。何日かけてここの家をやるっていう感じですけどね。まあとりあえずね、思いの時はすべてね、ぶつけて私に。はい、ということで、リビングの隣にある和室ね。はい。広いじゃないですか。これがあれね、キッチンで出てしまった、まだしまいきれてないものと、で、こっちが、この洗濯物を干した後に、戻す場所。家族のものを置いて、それぞれが、自分のものを自分の部屋に持っていくっていう。なるほどね。それはもうシステム化されてて、それぞれがここから持っていくみたいな。なかなか持っていかないっていう感じですけどね。じゃあここで着替えちゃってんだ。欲しいものがあったら取りに行けるっていう。おばあちゃんがここで畳んでくれるので、おばあちゃんが各部屋に配ってはくれてはったんだけど、自分のものが帰ってこないとか、行方不明とかが多かったので。なるほどね。じゃあもうおばあちゃんここに置いといてって言って。じゃあこのシステムはなんとなく便利だっていうことで。そうですね。この場所にあればあそこで着替えてっていう感じにもなるけどね。だって要するにここに置くっていうシステム、持っていくっていうシステムがうまく回ってないからここに置きっぱなしになっちゃうみたいな。
のがあるよね。でもおばあちゃん元気なの？はい。そうだよね。さっき水あげてたもんね、花にね。わかりました。なんとなく一通り見たかな？はい。はい、わかりました。クローゼットの使い方については、ママの希望を聞いたけれども、全体的な今回の2日間作業してるんですけど、こうなったらいいなみたいな希望があれば。こうなったら私は嬉しいなっていうあれば。すっきり。すっきり居心地よくが一番。なるほどね。今はなんとなく物が雑然としていて、ごちゃごちゃ感が、景色があまりよろしくないので、まあ変な話、物だけでもなくなるだけでも全然気持ち的に変わるしね。だから私の中では変な話、タンスの方がよっぽど景色綺麗ですよみたいなね。ここで誰か寝てるってことある？まあないです。まあなので、あとはだからご家族がその支度部屋のような形でクローゼットを受け入れてくれるかっていうところだよね。でも私はなんかやっぱり家族も多いし、ここにそれぞれに持って帰るとか、その物の移動よりはなるべくそういうのがなく、一箇所に衣類があって、でここは片付いてるっていう風にした方が、このね、洗濯を干すこのシステムは便利だったとしても、物の定位置としてはここにあるともう完全に洗濯室みたいになっちゃうから、だからそういう意味ではママのクローゼットっていうのをファミリークローゼットに変えるプロジェクトをして、でタンスの行く末はちょっと考えましょう。で、キッチンはやっぱりお料理がしやすく清潔で、なるべく棚の上にね、物が常に乗ってないような感じで片付けば景色がだいぶ変わるんじゃないかなみたいな。整理整頓が苦手なので、ここだって決まってれば多分戻すんだけど、でも自分から決めてっていうのが、なので几帳面じゃないのもよーくわかりました。だから散らかしていい場所と、ここは物は置かない場所っていうだけは決めましょう。あとは使ったら戻せるって1秒で戻せる場所を決めて、やり方式でいうバッファーゾーンっていうんですけど、緩衝地帯がやっぱ必要。巨大な緩衝地帯が必要な気がする。なのでこの家は巨大な緩衝地帯が作れる当てがあるので、2日間、徹底的に景色変えて、散らかりづらい、景色がいいお家に帰っていきましょう。大丈夫ですかね？よろしくお願いします。頑張りましょう。どんだけ飲みたいのっていうやつですね。この家ならではです。カップを中心にこのキッチンを攻略しております。